はい、じゃあよろしくお願いします。今回は高校数学数一の正四面体の切り口についてお送りします。で、前回までは平面図形をずっとやってきて、まあ前回に告知もしましたけど、ここでね、空間図形の問題を1問取り上げていきます。で、大きな問題が1個あって、そこに小問がね、3つ入ってるタイプの問題になりますので、できそうな子はぜひ動画を止めてやってみてください。で、確認してもらって、ちょっとわかんないのがあれば、今からね、全部解説やっていくんで聞いてもらえたらと思います。いいかな。もうじゃあ早速ね、1番から説明の方始めていきますので、どうぞよろしくお願いします。ちょっと相変わらずね、声おかしいんですけど、まあ気にせずね、聞いてください。じゃあ行きましょう。で、まず今回は正四面体です。使うのが正四面体 OABC で、一辺の長さが6となっています。で、OA の中点が L とか、OB を2対1に分ける点が M とか、まあ、いろいろごちゃごちゃ書いてあるでしょ。で、この正四面体とかのタイプの問題は、できればやっぱ図形をまず書きましょう。頭の中で想像するにはちょっと厳しいので、このタイプは。なので、まあ、正四面体 OABC なんで、正四面体か、頑張るか。まず、まあこれはざっくりでいいっす。ね、まあこんな。正四面体なんで、全部正三角形になってます。正四面体、正がついてるからね。で、 OABC なんで O でしょ、 AABC となってます。で、全部6センチ、あ、これ6ね、長さがね。で、まず OA の中点が L なんだよ。だから OA の中点、この辺かな、が L になります。で、できればどうせさ、長さが6って書いてくれてるから長さ使うんだよ。で、中点って分かってるから、ここが3と3になるね、長さが。一応こう書こうか、ちょっとごちゃごちゃするけどごめんな。3と3です、中点だから。で、次 OB を2対1に分ける点が M です。 OB を2対1ね、2対1だから、ちょっと下の方に来るね。ここが M になります。で、こっちでいいか。これ先に長さ言ってしまうと、こっちが4で、こっちが2になります。で、これでパッとわかる子もいるんだけど、まあ、ちょっとね、ってなる子もいると思いますので、ちょっと説明しますね。で、今、2対1に分けてるんで、まあこれ、俺の暗算の仕方ですけど、2対1ってことは、合計足すと3で分けるんです。2と1に分けてるから3でしょ、全部で。で、まず、この6を3で割ってください。6だから、もともと全部で6だからね。そうすると2になります。で、この2っていうのは、比でいうとこの1個分が2なんです。これ1つ分ね、1つ分が2で、こっち2対1ってことは1つ分が2だから、2つ分だったら4になります。で、1つ分が2だから、1つ分だったら2になります。だから4と2になるみたいな感じでやってください。ちょっとパッとね、出てこない方はお願いします。除形しますね。で、最後 OC に関しては、 2ON=NC を満たす線、満たす点を N とします。で、これは ON と、まあ、N がね、どっかにあるんだよ、これの。あって、 ON と NC がこの関係、この関係になってると。で、これどういうことかっていうと、 NC は ON の2倍なの。OL に2をかけないと NC にならないんで、 NC の方が長いんです。つまり2倍なんです。で、どういうことかっていうと、先に書こうか。これ N がこの辺にあります。で、ここが1対2になってるんです。なぜなら NC 下の方が ON の2倍になってるから。つまりここが1、上が1なら2倍だから2になる。だから1対2ね。だからさっきの逆です、これの。2対1の逆になってる。だから、この長さは、ここが2で、ここが4になります。まあ、ごちゃごちゃしますけど、こんな感じですね。で、まず1番いきましょう。で、1番なんですが、まず LM の長さ出したい。LM。で、LM ここなんだよね。で、これを出すためにはどうするかっていうと、まあ、長さ出したいんで、正弦とか余弦とかうまく使っていきたいと。で、今回はまずここの三角形使います。ここです。で、ちょっと書き出しますね、こっちにね。1番
O でしょ、 L で M とこうなってる。で LM 出したいんでここ出したいんだけど、 OL3 って分かってるし OM4 ってなってる。で実はもう一個分かってることがあって、それここの角度が分かってるんです。ここ60度になります。なぜかこれ正四面体なんで全部正三角形だからね。だからここ60度です、上は。でそうするとこれここの長さ出したいときに2つ長さ分かってるし、ここの60度の角度も分かってる。だから余弦定理で攻めていけば LM が出せます。なので余弦定理、まず LM から始まるやつで、LM の2乗イコールここの2乗足さなきゃいけないから、サザン学足す四子16でしょ、マイナス2かけるこの2個かけて3と4で、コサインね、余弦だからコサイン60度なんで、ちょっとかけますね、先の2分の1です。これコサイン60度ね。でこれ計算すると約分しちゃって試算12だから LM の2乗イコール、待って13か。でLM イコール普通に書くとね、プラスマイナスルート13なんだけど、長さにマイナスはないので、だから答えとして LM イコールプラスルート13ということが分かります。いいね、まずこれが1番の答えで、次にコサイン各 MLN を出したい。 MLN です。でこれ MLN なんで、このね、中を切り取ってるここの三角形、ちょっと中ね、貫いてますけど、この三角形について考えていきます。で、コサイン MLN なんで、ここだね。ここのコサインを出したいんです。いいかな？で、2番、ちょっと書き出そうか。あれと同じ感じに書きたいかな。こうして、L でしょ？M で N で、ここのコサインが出したい、 MLN ね。でやっぱコサイン出すためには余弦定理で長さが必要なん、ここ3つだから長さを出しに行きます。ちょっとめんどくさいんですけど、で LM は今ルート13と分かってるので、あと MN と LN です。じゃあまず LN から出していきましょうか。でやり方は全くこれと一緒です、やることは。で幅の関係でどっちでいこうかな。ここで行こうか。ちょっとちっちゃくてごめんね、これ板書量が多くて。で LN の2乗で、 LN はどの三角形使うかっていうと、奥の OLN ここ使います。ここで上は同じく60度で3と2が使えるから、これのここが3と2に変わっただけです。いいね、奥の三角形 OLN で考えてください。だからこれの2乗でしょ、でサザンが9足す22が4 2を2乗してね、マイナス2かける2つ分3と2で、全部コサイン60度だから2分の1になります。で計算すると、6なんで7か。で LN2 乗が7になるんで、ちょっとごめん暗算するよ。 LN はルート7になります。いい。で次です、今度は MN、 こっち行きます。 MN ちょっとこれあれか、分かるようにこれつけとくね。MN の2乗、今度はこっちなんで、ここの三角形使ってください、この横側で。長さちょっと聞いちゃってるんだけど、この4と2を使います。 OM が4、ON が2で、もちろん上は60度で同じだからね。だから四子16足す22が4マイナス2かける4と2とコサイン60度なんで2分の1と、やってることは同じです。で消して四2が8だから12か。なので MN イコール2ルート3になります。いいかな。で長さが全部分かりました。一応書き込もうか、ちょっとちっちゃいですけど、こっちが2ルート3で上がルート7こうだね。でここのコサインを出しに行きます。これ余弦定理公式使います。じゃあこっち行こうか。コサインちょっと待ってね、面積入るかな、これすげえ心配だ。ちょっとずるいんですけど、こっち行きますね。コサイン角 MLN イコール、まず下に2かけるこれからこれ、このね、ここのコサイン出したいんで、挟んでるルートをかけます。あ、ルートの長さだね。
2×ルート 13×ルート7で、上のそれぞれまず2乗するんで13足す7でしょ。で、マイナスこれの2乗だから12になります。で、これ上計算すると上が8になるので、8だから約分する、いいか、8って書いてこれ約分すればいいのか、4で、下ルート91で外出ないもんね。だからルート91分の4になります。で、一応これ有理化をしておきたいので、上と下にルート91をかけると、ルー、あ、間違った、91分の4ルート91と、これが答えですね。一応書いとこうか。コサイン角 MLM。 ギリギリ入った？入ってるね。はい、これが答えになります。で、最後投げな、最後ね、その今やった三角形 LMN、 これの面積出しに行きます。面積ね。で、面積出すためにはサインが必要です。で、実はこれヘロン使って、あの、何だっけ、サインを求めずにやろうっていう方法も思いつくんだよ、実は。なぜなら長さが全部出てるから。でも、ヘロン使うためにはこの長さ足さなきゃいけないんだよね。で、足せないんだよ、これルートの中身が全部違うから。だから、ヘロンではなくってサインを求めて、一番オーソドックスな面積の求め方で攻めてください、これはね。だから、今コサインここ出てるんで、これからサインを求めに行きます。いきますよ、3番で、コサインからサインに変える公式はサイン2乗プラスコサイン2乗イコール1です。もうこれです、絶対に。だから、サイン2乗を書く、MLN イコール1マイナスコサイン2乗です。で、コサイン2乗これで考えるんじゃなくて、こっちで考えた方がいいよ、楽だから。下を2乗すると91です、ルート外れるだけだから。で、上は四死16だからこうなります。もちろんこっちを2乗しても同じになるけどね、こっちの方がやりやすい。で、そうすると右辺がちょっと書いてあっていい？ 91 分のいくつだ？75か。こうなります。だから、サイン角 MLN は2乗外すんでルートにします。つまりルート91分の75をルートにすると5ルート3か、5ルート3になります。で、本当はプラスマイナスになるんだけど、これ三角形の中の角度なんで、サインマイナスになりません。180度超えないから、絶対に。だからサインはプラスになるので、これを使ってください。で、サインが出てきました。最後公式一回使って終わりにします。いきますね。面積 S で、公式は2分の1かけるこことここ、このサインが分かってるから、今この長さかけます。ルート7かけるルート13、そして間のサインだから今出したルート91分の5ルート3と、こうなります。で、これ見事にここルート91なんで、これとこれ約分で消えます、綺麗に。だから最後2分のと5ルート3残ってるんで、2分の5ルート3と、これが面積になります。いいかな、まあ、こんな感じでね、空間図形はちょっと難易度が上がります、基本的に。だからね、まあ、今までの平面図形よりちょっと難しいんですが、まあ、こんな感じで正四面体切る問題が出てきたら解いてみてください。では、今回は高校数学数1の正四面体の切り口についてお送りしました。今回もね、見ていただいて本当にありがとうございました。で、次回がですね、一応立体にない、まあ立体です、また空間図形で球をちょっと使った問題をやってみようかと思います。で、まだ予定なんですが、一応次回の動画で数1シリーズは終わりです。まあ、後々ね、追加することもあると思うんですが、一応次回で最後となりますので、もしよかったらそっちの方も見てみてください。ほんじゃ、今回はこの辺で終わります。以上です。ありがとうございました。